盛り付けは私に任せてよ。いいアイデアがあるから。ご飯は両脇に、ハンバーグはここに置いて、オニオンソースとシチューをかけて、ハタナギダムビーフシチューオムハンバーグライスできました。おー、ハタナギダム、名前長。センズで食べたダムカレーから思いついたんだよね。二人が言ったハタナギダムをイメージしたんだよ。遠く険しい道のりだったね、りんちゃん。もう原付では行きたくない。